11月25日、動物病院で腎臓病の治療で今向かっています。11月25日、診察点滴を終えて帰宅しています。今日のどんちゃんはすごいなって大変でした。割れて大変な一日でした。なにどんちゃん、点滴つらかった？うん。痛かった？うん。じゃあよいしょ。頑張ったけど、だんちゃん動物病院頑張ったけど、あなた副題から逃走しちゃったじゃない。困ったよお母さん。
cerita nih. Karappaどんちゃん。よし、karappa。Soalnya tahu ya. Nih. Ya, pengen 5 map